風のない大雨、右と左を知らずに上から下に落ちる、夜の湖に沈む君の生き写しを生け捕りにする代わりの僕の生きがいはどこ、未完成バージナル節回しは正しくメロディーをひっぱたいても損傷は見当たらない、一向に見当たらない。いつか盗まれた笛、穴が一個しかない、指で押さえて触れた君の口づけはどこ。目的地は左側です。お疲れ様でした。もうダメ。どうしよう。富士山がだんだん見えてきた。見えるか。これだ。これが富士山だ。そしてこれが焼き鳥だ。こうやって見るとちょっとだけ
逆さ富士が見える。これだ。すごい。これはすごい。いけるかな。続きましてこちらのどうでしょう。ちょっとねバター買ってくれよかったな。バターをホタテバターみたいな。あーいい匂い。これいただきます。
やいいね、最高だね、落ち着くねこれ。このキムチの野菜炒めをのせますと、これです。白髪ネギを最後に入れます。全部入れちゃいます。
休みの窓にはカビが生えて、川辺に虫は増えて、深夜高速で運ばれた土、ちょっとだけ忘れてた。